最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。久々のデイキャンプで、ステーキも食べれてゆっくりできてよかったと思います。また次はどこかに泊まりでキャンプ行きたいと思います。それでは今日はこの辺で動画終わりたいと思います。この動画いいねと思ったら高評価ボタン、またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまた。